チャート式因数分解の動画を見ていただいてありがとうございます。今日は2種類の二元二次方程式の問題を解いていきます。一つはいつものような問題でございます。もう一つは、因数分解を利用した応用問題になります。どうしてこのような問題を同時に取り上げるか、それが今日の大切なテーマでございます。今日お話ししたいことは、今までのこのチャート式の因数分解のやり方を少し変えたいと思います。言い方を変えれば、因数分解をただやるだけでなく、因数分解を進めるその中で式の意味をよく理解でき、そして応用問題に対応できるようにしたいと思うからでございます。それでは問題を解いていく中でまた詳しくお話ししてまいります。まず最初のこの問題をいつものように解いてまいります。チャート式ってこの枠はあんまり本当に気にされないで、頭の中にこうイメージとしてイメージとして持っていただいてですね、実際にやるときは別に必要のないものでございます。二元二次方程式、チャート式の一番重要なポイントはこの2次の部分をまず因数分解することでございます。こちらの方はもう構わずですね、これだけ見て因数分解する。2x 次乗プラス、7xy プラス 3y 次乗でございますね。7が出なければいけないとなりますと、x と 2x こちらの方で、3y ときて一気に23が6を作ればですね、こちら xy をクロスでかけて足せば 7xy が出ますですね。それで今まではですね、それでは乗数項ですということで、マイナス6をさあ何という数と分けようかと言ってたんですが、これからはですね、その方法はもうお勧めしたくないと思うんですね。これからはですね、ここをマイナス6というのがあるんですけどひとまず無視してA と B というふうにですね書くことをお勧めします。そしてですね、問題をこのように扱いたいと思うんですね。2x 次乗プラス 7xy プラス 3y 次乗プラス x マイナス 7y マイナス6イコール x プラス 3y プラス a2x プラス y プラス b、 このようにですねまず扱いたいわけですね。因数分解しろということに対してですね、2次の項を因数分解したら、先ほどのようになる。したがって与えられた式はこのようになるということをまずねこう書くわけですよ。
これを考えるわけですね。そして今まではですね、6を分けて 2と3かな、マイナス2と3かな、2とマイナス3かなって言ってたんですが、それをやっていてもですね、式の意味を本当に理解することにはつながらないんですね。ですからこのように考えて A と B をですね、この式の中から、式の意味の中からこの A と B を定めるということをお勧めしたいんです。それではですね、この A と B はこっちに A と B があるんですよ。こっちの方 A と B なんかないです。ところがこの2つはですね、口頭式なんですね。口頭式っていう意味をですね、理解していただきたいんです。じゃあこの A と B はこちらの式のどこに隠れてるんだっていうことですよ。この A はどこに隠れてるか、 A と B が。それはですね、ここに隠れてるんですよ。たったここだけですよ。この関係ないんです。ここに隠れてるんです。ここに A と B が隠れてるんです。もっと具体的に言いますとですね、X の係数と Y の係数の中に隠れてるんです。ですからこちら側のですね X の係数をまず見つけましょう。 X の係数見つけるときにこれ分解しないでくださいね。これ本当に分解してるとですねこの前も言いましたけど、これ X の係数見つけるためにですね、これ分解してると数学嫌になっちゃいますよ。なぜ嫌になるんだって詳しく説明してると長くなりますから、とにかく数学嫌になりますから分解しないでください。それで X の係数見つけますよ。こちらの括弧の X ここにいますね。こちらの相棒どこですか？ X の相棒はこれ違いますよ。X の事乗になっちゃいますよ。これも違いますよ。これですよ。ですから、どこへ書こうかな。まあどこでもいいですね。B ですよね。X の一つの相棒は。でこっちの括弧にも 2x という x がいますね。でこっちの相棒を探しましょう。相棒はどれでしょう？ A ですね。でこれ2がついてますから B プラス 2a ですね。これがですね、ここの1だって言ってるんですよ。この x の係数1ですね。1です。こっちも x の係数が、こっちの x の係数は b プラス 2a ですよ。こっちの x の係数は1ですよ。それが同じだと言ってるんですね。それがこの式の意味なんです。今までの方法だと式の意味がですね、もう意味なんかどうでもいい感じでこれ何にしよう、2と3かな、3と1と6かもしれないななんて言っちゃってですね、まあやっても大変意味ないわけですね。そんなこと。それと、今度は y の係数を見つけましょう。こちらから見て 3y がいますね。こっち相棒は何ですか？これやっぱりこの乗数項ですね。そうすると 3b になりますね。3b になります。でこっちからここに y がありますね。この相棒はどこでしょう？ a ですね。ですからプラス a ですね。これがマイナス7だって言ってるんですよ。ですから A と B の未知数で2つの式がもう求まったじゃないですか。ね、これで計算すればいいんです。そして幸いなことにですね、こういうふうにして出てくるこの式は意外と簡単な場合が多いんですよ。これなんか簡単ですよ。ここ 2a でしょ、こっち a でしょ。だからこっちのこの2番の式をですね2倍しておいてですね、1番の式引いてやればですね、
そしたらこの b が残りますよ。b がいくら残りますか。これ2倍して6になって6から1引きますから 5b ですね。こっちは 5b 残りますよ。これ2倍してますから14ですね。マイナス14のところへ1引くんですからマイナス15ですね。ほとんどもう暗算でできちゃうんですよね。そしたらこれいかんですね。すいません。これ6に見えますね。こんな書き方したら 5b ですよ。これもうちょっと5b まあよろしくお願いします。5b です。で b そうすると b が5315ですからマイナス3ですね。はい、そうしますとこれにマイナス3入れればですね、マイナス3こっち引っ越せばプラス3で4になりますから A が2だというわけですね。それでこれでもこの中に入れればいいわけですね。求める因数分解はこうなりますと、こういうわけです。この方がですね、これを2とマイナス3に分けてクロスでかけてこうなるかなというのをやるよりもですね、これもA、B と置いて、そしてこの式をまず大前提に歌ってですね、そしてこの中からこの口頭式というこの意味からですね、式の意味を通して A と B を見つける。こっちの A と B はこの係数とこの係数に隠れてんだということでですね、こっちの X の一次の係数を拾い出す。分解しないでくださいね。X の係数を拾い出す。で Y の係数を拾い出す。そして式を立てる。大概簡単な式が立ってきますからかけるどっちかをかけて引き算すればほとんど暗算で答えが出る場合が多いです。そしてこう答えが出てきます。ということで最初のですねこの問題を見ていただきました。それでは次にですね応用問題を解いていきたいと思います。今のやり方を理解していただくとこの応用問題は本当に簡単に解けるんです。これ分からないでですねこういうやり方しないでこの問題やろうとしますとですねもう大変なんですね。これ結構だからこれ難しい問題なんですよ。これがですね、因数分解できるための条件を求めようと K がいくらの時にこれが因数分解できるかその K の条件を求めようというこの問題です。これが結構難しい問題なんですよ。と言ってまいりますね。これをこちらの方に移しますと 6x 次乗プラス 5xy プラス y 次乗マイナス kx マイナス 3y プラス2と因数分解できるようにっていうわけですから因数分解すればいいわけですね。それで二元二次方程式を因数分解するっていう時はまずどうでしたか。この2次の部分を何が何でも因数分解することですね。ですからこれをまず因数分解します。6x 次乗でこちらが5ですね。多分これはもう、間違いなく 2x と 3x ですね。23が6で
でこれは y と y で 3xy と 2xy で足して 5xy になるわけですから、はい、そして因数分解できるって言ってるんですから、もう b とやればもう因数分解できましたそれでですね、こちらの問題と同じようなことをやってるでしょ。ただここを因数分解して AB と置いただけですよ。K があるなんてことあまり気にしてないです。AB と置いて、そして問題をこう捉えるわけです。先ほどと同じですよ。これが 2x プラス y プラス a 3x プラス y プラス b でこれ6に見えていかんですね。 B です。さてそれでですね AB を求めなきゃ因数分解できると言っているのに AB を求めなきゃいけませんよね。だから先ほどと同じようなことをして AB を求めればいいんです。こちらの方からまず x の係数を探しましょう。分解しないで探しましょう。2x がここにいますね。こちら相棒は b ですね。ですからまず、2b ですね。2b。こっちの x がここにいますね。こっちの相棒はどれですか？ a ですね。だから 3a ですね。これがですね、何だと言ってるんでしょうね。これなんですよ。マイナス k だと言ってるんですよ。そして、次 y のを探さなきゃいけませんですね。y をここにいますから、こっちの相棒は b ですから、b。そしてこっちに来ましたら、これが相棒が a ですから、これ a だけですね。これが y の係数と同じだと言ってるわけです。マイナス3だと言ってるわけですね。そしてこれ a、b、k と k も未知数なんですね。ですからこれ2つじゃ足りないですよ。で幸いなことにもう一つありますよね。これ最後のですね AB かけたやつ A と B これは X の係数ですね。これは Y の係数ですね。もう一つですね必要になることがあるんです。それはこれで乗数項です。 AB です。 AB かけたものがこれどこですか？ 2 です。これが2だと言ってるんです。この3つの式からこの3個の式から3つの値を求めればいいんですから、もう原理的にはこれで解けるわけですね。あとはもう解くだけです。さあこれどのように解きましょうか。これをどのように解くかっていうことがですね問題なわけだね。これスクリーンに出ますですかね。出てますかね。どの辺まで出る。まあいいですね。これをですねこの A プラス B、AB こういうスタイルがあったらですね、これまずこの2と3を使ってですね2と3を使って、AB を求めて、で問題が聞いているのは K を求めよう K の値を求めようって聞いてるんですからね。ですから2と3を使って AB の値を求めて、そして AB を入れて K を求めて
答えを出す。こういう作戦でいきましょう。それでは2と3から A と AB を求める、これいう方法があるんです。ご存知の方もうほとんどご存知の方いらっしゃると思いますけど、これぜひマスターしてくださいね。この A と B はですね、この方程式の根なんですよね。ですからもうですね A と B はですねどっちがだけどね、どっちが A かどっちが B か分かんないんですよね。だから2通りでこれは出るんですよ。ここで A が、マイナス1、 B がマイナス2という場合と、それから A がマイナス2、A がマイナス2で B がマイナス1という、この2通りあるんです。これ気をつけなきゃいけないですよね。ただこれの根だっていうだけでどっち側の根かわからないんですよね。だからこの2つの場合があるよということになるわけです。ですから A がこういう場合で、A と B がこの場合、A と B がこの場合は経緯がですね、K のところに、入れますといくらになりますですかね。A は B がマイナス2だから2にマイナス4マイナス3イコールマイナス K で K7 ですね。K は7。こっちの場合はなんかこの辺汚くなってすいませんですね。マイナス1打ったらマイナス2マイナス23が6イコールマイナス K が、8ですかね。8だから答えとしては、K イコール7と8ですよ。すいません、7か8かですよ。こういう答えになるわけです。だから、K が7の時と8の時で因数分解したこの少し違いますよね。これがここは入れ替わる形になりますけど、ということでございます。なんかですね、汚く書いちゃった書いてしまったので、実はですねこのうまく見えるでしょうか。これあんまり私の字が下手くそなんでですね、本当に申し訳ないでこれ用意してみました。これさっきの問題ですよね。でこの因数分解できるための K の値を求めようと。でそういう時にはまずこの2次の項をまず因数分解してくださいと。そして、A と B を
それぞれ任意の整数とするときですね、すれば、与えられた様式はこのように、なりますよって。そしてこの係数を口頭式ですからね、係数を比較するだけってこう書いたらよくないですかね。x の係数 y の係数をそれぞれ比較するとか書いた方がいいですかね。そうしますと先ほど下手な字で書いたようなことと同じことですけど、こうなってでこれがありますからね。今回は最初の時はただこれ全て数字で因数分解だけしろという時にはこの乗数項は特には必要なかったんですよね。だけどこういう時に中に未知数がある場合はそれを決めるためにはこれ必要ですね。そしてこの5、6からですね、5、6から AB を求めるときにこの5から B をB イコールで B を消去して、6に入れてってやっても結局は同じことなんですがこのようなスマートなやり方がありますので、ぜひ根と係数の関係ということをお調べいただいて、それでぜひこういうよく出てきますからこの問題に。そしてこの A と B がこのようになって K が7と8でこうなりますというお話でございます。で先ほどの因数分解の方も実は書いているんです。この2次のところをまず因数分解しましょうと。この1次のところはもう構わずですね、これをやりましょうと。そうしたらですね、AB をそれぞれ数として整数としてこのようになるんだよってやるんですよ。なんでこうなるのってこうなるんです。で係数を比較してやればこういう簡単な式ですからね、この6を分解して悩むよりもスマートですよ。この方がパッと決まっていいですよ。そして求める答えを出すということで、最後にA と B をかけたらマイナス6になるっていうのはちょっと見といてください。検算の意味でね、AB 確かにマイナス6になるなっていうことでいいと思います。今日はいろいろと長々とちょっと下手な説明で申し訳ございませんでした。ご理解いただけましたでしょうか。何かございましたらぜひ、コメントなどいただけると、嬉しいです。ではどうも、拙い説明最後まで聞いていただいてありがとうございました。